皆さんこんにちは、平です。さあ今回は、ニューマシン実践機ということですね、新機種の紹介になるんですけども、今回お届けいたしますのはこちら、パチスロ7つの滞在でございます。だから、ね、ちょっと僕はそこまでアニメとか詳しくないんですけども、まだ原作が大人気、連載中なんですかね、ということで非常に人気のある題材ということですので、そこら辺で注目されている方も多いんじゃないでしょうか。さらにですね、あのシステムの方も僕も大好きなんですけど、自力感あふれるゲーム性となっておりますので、そこら辺も注目してご覧いただければと思います。さあそれでは実践していきたいと思います。で、初めはですね、このナウローディングの画面から始まるんですけど、まあ非有力感ということなのかなと思います。 GO ですね。はい、で、基本的にはこのステージから始まるんですけども、バンステージと言いまして、この間はですね、ここに出てます、ポイント高確率中となっております。で、本機のゲーム性なんですけども、ここの左にあるポイント、これが250ポイントが元々のマックスで、これを減らしていくといったゲーム性になっております。で、これがゼロになった時に抽選する周期抽選システムですね。で、このステージにいる間はこのポイントが今5ポイントずつ減ってますけども、これ以外のステージだと1ゲームあたり1ポイントずつ基本減って、あとは子役に応じてって感じなので、このステージはかなりチャンスとなっております。で、通常時の子役狙い手順なんですけども、まあ、このバーを基準に狙っていただきまして、この上下にチェリーがついておりますので、まあ、チェリー出現時は、強弱ございます、まあ、どちらかのチェリーで、右リール、中段リプレイが止まる形が強チェリーですね。あとはスイカ出現時はスイカを狙って、揃えば当然スイカ、外れればチャンスでというようなオーソドックスな形になっております。で、通常時押し順ナビが発生することがございまして、まあ、当然押し順通り狙っていくんですけども、この時にこの罪って書いてある絵柄、これが今回結構ポイントになってくるんですけども、これが押し順で管理されていますので、それが揃うとチャンスが広がるといった流れになってます。今200を切ったんですけども、ここの下にですね、250、200、150、150と50刻みであるんですが、はい、で通常のステージに戻りました。さあ、で今、獲得と出てこのアイコンを獲得しました。で、これが下にも表示されているんですけども、150のところで獲得したということですね。残念ながら200の抽選は漏れていたようです。お、レア子役っぽいですね。で、押し順ナビ出ていて、この定式なので、これは積み絵柄が揃うかな。はい、揃いましたね。はい、で、通常時に関しては、この初めにいたバンステージにこれが揃うと言ってくれると。で、減算が、さらに、スピードアップということですね。で、さっき揃った罪の絵柄が、これが当然 AT 中などにも大事になってきますので。さあ、これで、最後。はい、今、ここを0ポイントに、減算しましたので、滞在ルーレット、ネクスト滞在ルーレットと打っておりまして、この後それに発展します。で、ここでこの獲得してたアップを使うという流れですね。はい、これ使いまして、なんか一番下の、これがまあ期待度を表してるんですけども、一番下の期待度はなくなりましたよと。さあ、で、ここで発展先、どこに行くかです。ここでチャンスゾーンに直撃したり AT に直撃するといった流れもあるらしいんですけども、さあ今回止まったのは、はい、嫉妬の罪かな。はい、でこの後こういった前兆ステージみたいなものに突入しまして、最終的に演出成功でチャンスゾーンもしくは AT といった流れになります。なので通常時は、まあ、250減算することを目指しつつ、まあ、アップのアイコン、あれをいかに獲得できるかっていうのが大事になってきますね。
はい、これで演出8点となります。でここに書いてあるんですけども、成功で、パトホークチャンス、これがチャンスゾーンですね。さあここでチャンスアップが出たり、あのナイスショットって出たりするんですけど、今回は通常のパターン。ちょっとね、チャンスアップないんで厳しいかも。あー入りましたね。さあチャンスゾーンに当たりました。さあでこのパトホークチャンスというのがチャンスゾーンです。さらにこの上にエリザベス覚醒っていう、まあ、上位チャンスゾーンもあるんですけども、そちらはあの期待度が高いで、こっちは期待度 45% になっております。でこちらのパトホークチャンスの方はですね、あの毎ゲーム9%上げる抽選を行うと、リプレイレア子役を引けばパーセントアップ。おーレア子役弱チェリーですね。さあ 10% というふうに上げていって、15ゲーム間この昇格をして、最終ゲームでジャッジみたいな流れになります。でもう一つのエリザベス覚醒っていう方は、マイゲーム抽選のチャンスゾーンですね。そちら期待度 70% なのでかなりチャンスとなっていると。ただ今回こっちもいい具合にレア声が聞いてますよ。あとちょっとねリプレイ引くだけで上がるんで、リプレイとかも引いていきたい。お1枚役でいきました。まだ6ゲームありますからね。よし、うわでかい、これはいけるぞ。まあ、そもそもこのチャンスゾーンの期待度が、約 45% と言われているので、そこそこ入った時点で、まあ、期待は持てるのかなっていう感じはしますね。ただ問題は最終ゲームですから、 65% ぐらいでちょっとまだ油断できないかも。頼むよ。あ最後にいいな、これ 70% かな。 70% よし、これで成功で、ボーナスですね。さあこれで、ボーナス確定となります。さあボーナスなんですけども、まず純増枚数が1ゲームあたり約 2.6 枚となっております。でそれが、この画面で30ゲーム、その後バトル5ゲームがあるという流れですね。でこの間は、お出ましたね、子役でここに3つあるパネル、これを昇格させていくといった流れになります。で最終的にこの昇格されたパネルのどっかの演出に発展して、そこから AT に当たるかとかいった流れになりますので、まずこのボーナス中はここの昇格ですね。でカットイン発生時は当然このバーを狙うんですが、これが外れてもこの積み絵柄が、揃ったりするんで、どっちかが揃うかもしれないよっていうカットになってます。で爪柄揃うとここの昇格で、バーが揃うとその時点で AT 当選となります。あ揃えましたね、はい、こういった風にバーではなくて爪柄が揃う可能性もありまして、揃った場合は昇格しました。でこのパネルなんですけども、まあ、どうやらあのランダムで選ばれるらしいので、まあ、パターンとしては一つずつまんべんなく全部上げていくっていうパターンと、もうこの一つだけをこう上げてしまうっていうパターンですね。で最終的にどのパネルに発展するかっていうのも、まあ、この後当然お見せしますけども、ガチ抽選になってますんで。おカットインの種類がちょっと強い、揃ったりしないですね。ただ爪柄が揃って昇格。お左が緑色まで上がりました。さあで左が赤まで昇格しております。ただ今この赤色が出現して、このかなり期待できそうですけども、さらに期待できそうですけども、大事なのはこの後なんですよ。なのでちょっとそこまでね注目して見ていただければと思います。うわーいいな、いい並びですね。ちょっとさあこれで、ボーナスが終了いたします。一応最後煽ってる、昇格はなしで、この後ネクストバトルジャッジということで、この後が大事です。ここですね。あーもう来た。でレバオンで第一停止が来たところのやつが選ばれます。よしよしよし、これ左なんで
この演出に発展する、かなりね期待できる演出なんじゃないでしょうか。だから今ので真ん中が選ばれちゃうと頑張って昇格したんですけどちょっとがっかりという方ですね。さあでこのあと5ゲーム間バトルが行われます。でこれ勝利すればもちろん A、 プッシュが発生して、あータッチですね、こっちの方が大チャンス。さあこれで晴れて AT 当選となりました。さあ AT セブンデッドリーシーンズですね。さあこちらも純増枚数は1ゲームあたり約 2.6 枚増加します。でパッとシステムの説明をしてしまうと ST タイプの AT になっておりまして、1セット40ゲーム、お早速でこの消化中は、全役でバトルへ発展する抽選を行っています。でそのバトルに勝利すると、ST がリセットされてまた40ゲーム再セットで次セットという形ですね。さっきね早速爪柄揃ってるんで煽ってますね今。これがバトルです。さあで聖騎士バトルに発展しまして、まずは相手を選びますと、うん、ちょっと勝利期待度は低めですね。はい、で、またこのリールに表示されてますけども、ここも引く推し順のガチ抽選になっております。さあなのでここで、はい、大事に左でこの拮抗っていうのは、攻撃か防御どっちか分かりません。でさっき言った防御のとこだと防御で攻撃っていうのもあるんですけど、それが選ばれると攻撃してチャンスとなります。今は防御ですね。そうね、やっぱ敵が強いんで攻撃がなかなかできない、うん、防御が続いてます。でここにアイコンが溜まっていくんですね。でこの内容によって最終、ジャッジメントに発展した時に期待度が変わってくるんですけども、ここのアイコンの並びも大事になって、ね、防御が、まあ、ピンチなんですけども、ここが連続すると逆にチャンスと、そういった抽選も行われてます。だからねもうこうなると防御ばっか集めた方が、ね、多分いい気がする。さあで今ジャッジメントっていうのが現れました。でこれ引いちゃうと、そのジャッジに発展するんでここで終了ですね。だからこれを引かずに攻撃を貯めていくと期待度がアップするといった抽選になってます。バトル残念ながら負けましたとなるんですけども、AT はそのまま継続ですね当然。でこれをゲーム数を全て消化した後も今のバトルに発展してそれで負けてしまえば終了となります。なので40ゲーム間の間にまずはバトル突入を目指して、そこの勝利でまたゲーム数を負け戻して継続させていくといったゲーム制になっております。おレア公約チャンスですね。ジャクチェリー、はい、でそのバトルに関わる抽選なんですけども、10ゲーム消化ごとにステージがチェンジします。でさっきまで昼のステージだったんですけど今夕方、さらにこの上に夜のステージがあって、当然上がっていけば上がっていくほどバトル当選期待度がアップしていくという流れになっております。さあ残りゲーム数はもう残りわずか、これでラスト、はい、でここで、バトルに発展するのでこれで負けてしまうと AT 終わってしまいます。さあ相手はちょっとねさっきまで強敵はやめてほしいな。おーおお期待度 3.5、 やっぱねここ全然違いますよね。さっきはもう防御一辺倒だったのが攻撃がだいぶできることになってます。はい攻撃、おお拮抗でも攻撃が出てきてくれると嬉しいですね。これほらコンボになってるんで、これも続けて引けば引くほどチャンスが広がっていきます。さらに攻撃3分の2の攻撃、よし
これでもう一発コンボ。うまい。さあでジャッジメントが見えてきましたね。ただもうすでに結構攻撃してるんでいけそうな気もしますが、一応右がいい。さあこれでジャッジです。プッシュはチャンスアップでしょう。あータッチはいただきました。さあこれでバトル勝利。ギリギリでしたけどね。こういった感じで、まあ、40ゲーム間の途中でバトルに勝利した場合も継続してまた40ゲームから再セットされるといった流れになってます。さあでバトルに勝利した後はこのように、ね、評価結果が表示されるんですけども、ここの結果に応じて報酬が変わってくると。でこの結果に関係あるのがここの項目ですね。どういった展開で勝利したかっていうのも変わってきます。はい、で今回はこの5ゲーム間のブレイクタイムですね。これの他に、ボーナスだったり特化ゾーンだったりが出てくる可能性があります。であとこのブレイクタイム中も昇格の可能性はあるので、今回は普通に終わりかな。はい、それで2セット目に突入と。はい、で40ゲーム再セット。こういった感じで、まあ、まずはバトル発展を目指しましょうと。でそのバトルに勝利して、なんならその間の展開もいい展開で勝利して、結果 S とかね、 SS とかあるんですけども、そういったものが出てくると特化ゾーンとかボーナスに期待が持てますといった流れになります。でその流れで出玉を増やしていくと。でこれを12セット目まで継続させますと上位の AT に行きます。でさらにそこのハードルを超えるとエンディングが見えてくるといった流れになります。もう一回ちょっとバトル発展させて今度は勝利したいですね。というのもこのセット数も実は大きな意味がございまして、3セット目、あと確認してると7セット目かなとかは優遇され、勝利した時の報酬が優遇されるんですよ。で実戦上、まあ、さっき評価 A とか出てましたけど、3セット目に勝利した場合はどんな評価でも S 以上に上げてくれていたので、おそらく3セット目はかなりチャンスになっています。なので今回3セット目までちょっと行きたいですね。お、これはさあ、積み絵柄揃いまして残り3ゲーム。いや、バトルないかな。あー入った。ギリギリ残り1ゲームだから、さっきの、積み絵柄で当選したところですね。もうここでちょっと一応決めときたい。ただ相手はこの人。あ、ここ引きたいですね。この真ん中引けるとだいぶでかい。真ん中よ、3分の1。うわ、一番いないやつ来た。これマジで展開だいぶ変わりますよね。うん、あー、それでもダメ。おー、うまい。レア攻撃きました。あー、しかも強チェリー。さあでこのアイコンはまあ特殊なんで、まあ当然期待度アップということですね。いや、ただどうなんだろう、この1個だけ戦えるかな。さあジャッジいけたんじゃない。よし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 、勝利した。やっと勝ちましたよ。ギリギリセーフ、残り1ゲーム。
といったところで、今回ですね、パチスロ7つの滞在の通常時からチャンスゾーンボーダス、そして AT までの流れ、あと AT 中の基本的な流れをお届けいたしました。やっぱりですね、押し順による自力感、これが目に見えてかなり熱くなれるゲーム性が、まあ、この見ていただいて分かったんじゃないかと思います。それではありがとうございました。バイバイ。